めったに人前に姿を現すことがない伝説のポケモン。今回はそんな伝説の中でも、ヒントなしでは発見が難しいものを選別したぜ。大変だったわ。何をしみじみしてるんだ。あらマリサ。ポケモン図鑑を見ながら、捕まえた時のことを思い出してたのよ。なかなか見つからなかったり、ボールから何度も出たポケモンはよく覚えてるわ。そういう思い出って人それぞれで面白いよな。私が一番捕まえるのに苦労したのはガラルサンダーね。ワイルドエリアをとことこ走り回って、全然追いつけないの。あの子より捕獲が難しいポケモンは全シリーズ通してもいないんじゃないかしら。確かにガラルサンダーとの追いかけっこは初見だと骨が折れるぜ。でも全シリーズ含めると、同じかそれ以上入手が難しいポケモンたちが存在するんだ。そんなポケモンいるの？じゃあ今回は、ノーヒントだと発見、入手が難しい伝説のポケモンを紹介していこうと思うぜ。楽しみね。まず最初に紹介するのはファイヤー、サンダー、フリーザー。三強と呼ばれている伝説のポケモンだな。この子たちって逃げたりするの？戦闘では逃げないし、シンボルエンカウントだから定位置から動かないぜ。じゃあ簡単にゲットできるに決まってるわ。霊夢の言うこともわかるぜ。ただ今回はノーヒントという点に注目してほしいぜ。ノーヒント？チャンピオンロードで捕まえられるファイヤーはともかく、無人発電所にいるサンダー、双子島の最大部で入手可能なフリーザーに関しては、ストーリーに絡まないから、前情報なしに捕まえられた人は少なかったと思うんだ。確かに言われてみればそうかもしれないわね。それにインターネットが今ほど発達してなかったしな。YouTube で動画を見て伝説の居場所を確認とかもできなかったんだぜ。私はあんまりネットで調べたりしないんだけど、欲しい情報が手に入らないのは困るわよね。ファイヤーを捕まえた時点で、図鑑の空欄に違和感を覚えて、タウンマップ上で行ったことのない場所をくまなく探索することで、ようやく入手できる伝説のポケモンが初代の山頂なんだ。そうまでして伝説のポケモンを捕まえられたら、喜びもひとしおに違いないわ。そうだろうな。実際は攻略本や学校の友達から教えてもらって、いつの間にか伝説の居場所を把握してた人の方が多いと思うんだけど、ヒントなしで見つけるのが難しいことには変わりないから紹介させてもらったぜ。お次はルビーサファイアのレックウザだ。エメラルドのパッケージにもなってる伝説ポケモンね。レックウザは空の柱っていうクリア後ダンジョンにいるんだけど、四天王撃破後に道が開通するから、まず空の柱を発見するのが大変なんだぜ。そして肝心の空の柱内部は、ひび割れ状態の床をマッハ自転車で走り抜けるギミックが施されていて、これが単純に難しいんだ。なんだかアクションゲームみたいね。確かにな。最上部へ行くにあたり、あえて自転車のスピードを緩めて穴に落ちなきゃいけない箇所もあって、難易度の高さにクリアを諦めた人も少なくないと思うぜ。そしてレックウザは捕獲難易度も極めて高いんだ。そうなの。空を飛ぶで攻撃をかわすところから始まり、激鱗で混乱して自傷ダメージによる自爆、眠るによる全回復と、まるで捕獲を拒むような技構成をしてるんだぜ。確かにこれは捕まえづらいかも。エメラルド版ではストーリーで空の柱に行くことができるほか、マッハ自転車のギミックがなくなってるんだぜ。オメガルビー、アルファサファイアではどうなったの？殿堂入り後の追加ストーリーエピソードデルタに、レックウザの捕獲が組み込まれて、エメラルド同様、攻略にマッハ自転車が必要なくなったぜ。空の柱はルビサファのトラウマ要素の一つだから、寂しく感じた人もいるかもしれないな。次に紹介するのはクレセリアだ。ダイヤモンド、パールで追加された伝説だけど、ノーヒントだとおそらくオメガルビー、アルファサファイアの方が入手難易度は高いだろう。どうして？ダイヤモンドパールでは三好式のイベントを済ませると徘徊するようになるんだけど、オメガルビー、アルファサファイアは33分の1でランダム出現する弓なりの島を、幻の場所の中から引き当てなければならないんだ。33分の1、約 3%、結構低い確率ね。幻の場所っていうのもよくわからないわ。オメガルビー、アルファサファイアではメガラティオス、メガラティアスの背に乗って、大空を飛ぶことができるんだけど、その日によって現れたり消えたりする場所のことを幻の場所って言うんだ。そうなのね。弓なりの島は左右して南に出現する島で、遠目から見ても三日月型になってないからスルーしちゃった人も多いと思うんだ。確率的には普通にプレイしてたら1ヶ月に1回現れるかどうかだし、ノーヒントだとわからないままの可能性は高そうだわ。3DS の日付操作とか、すれ違い通信でも弓なりの島を狙うことはできるんだけど、
そういうテクニックを知っててもなかなか出ないんだぜ。炎帝、雷光、水君は通称三剣と呼ばれていて、俗に言う徘徊系伝説の元祖だ。こっからは入手難易度がぐっと上がるぜ。マップ上を飛び回るタイプの伝説のことよね。この3匹をわざわざ取り上げるってことは、遭遇以外にも難しい要素があるってこと。鋭いなレイム。まあ順を追って説明しよう。まず、焼けた塔に眠っている三剣に近づくと、上都地方を飛び回りマップ上をランダムで移動するようになる。そしてたまたま同マップに主人公と三剣のいずれかが一致した時、エンカウントする可能性があるんだけど、徘徊系の伝説は金銀が初だから、マップ上でランダムに出会えることすら初見だとわからないんだ。確かに、イベント自体も質素な内容で、三剣がどっかに消えていっちゃうだけだから、上都地方のどこかを飛び回ってるはずだ。と、気づけた人はほぼいないんじゃないかと思うぜ。そして出会って図鑑に登録されてからの追いかけっこにも罠が潜んでいる。道路を行ったり来たりしてたらいつの間にか会えそうだけど、レイムのように考えたプレイヤーがまさにドツボにはまるんだぜ。なんでよ。実はこの三剣、主人公が2回前にいたマップには出現しない仕様になっているんだ。だから道路の往復をしていても、図鑑に登録されている三剣は愚か。登録されていない2匹とも永遠に会えないことになる。そんなの知らないとどうしようもないわ。当時道路を往復し続けてトローに終わった経験をした人も多いだろうな。だがこれらの関門をくぐり抜けたとて、三剣捕獲には至らないぜ。まだ何かあるっていうの。徘徊系の伝説はすぐ逃げるから、黒い眼差しや雲の巣で逃げられなくする必要がある。だが、この3匹はホイールを覚えているから毎ターン4分の1の確率で逃げていってしまうんだ。それは困るわ。これだけでも捕獲難易度はとんでもなく高いのに、雷光に限っては素早さを無視して逃げる可能性すらあるんだぜ。素早さを無視して逃げる。実は徘徊系のポケモンは、裏で覚えている技をランダムで選択し、表では逃げるコマンドが表示されるシステムが使われてるって説が濃厚なんだけど、雷光は電光石火を覚えているんだ。なんとなく察したわ。電光石火は優先度プラス1の技で、素早さに関係なく繰り出すことができる。裏で選ばれたこの技の優先度が残ったまま、表で逃げるコマンドが表示される可能性があるってことだな。だから雷光に限っては初ターンで黒い眼差しを打っても、50% の確率で逃げられてしまうんだぜ。準備を整えて雷光に遭遇しても半々の確率で逃げられるなんて、私なら勢い余ってマスターボール使っちゃうかもしれないわ。実際、金銀で一番捕獲が難しいのはおそらく雷光だから間違いじゃないと思うぜ。あとこの3匹にはスピードボールの判定がなくて、モンスターボールと捕獲率が同じっていう穴もあって、三剣のために、岩鉄さんに毎日ボールを作ってもらってた人は泣きを見ただろうな。本当に多彩なトラップが仕掛けられているのね。金銀はバーチャルコンソールもあるから、興味がある人はぜひ捕獲チャレンジしてみてほしいんだぜ。最後に紹介するのはレジロック、レジアイス、レジスチル。レジ系の元祖と言われている3匹だ。さっきの3件を超えられるの。ノーヒントでの入手難易度ならダントツだと思うぜ。じゃあ期待して聞くことにしようかしら。レジ系の3匹は封印を解かないと出会うことができないんだけど、134番水道の海底からお触れの石室に行って謎解きをする必要があるんだ。謎解き。ここまでたどり着くこと自体ちょっと面倒なんだけど、謎解きはさらに厄介で展示解読なんだぜ。ゲーム内で突然展示が出てくるってこと？そうだ。だから頭の中がハテナになった人が続出したんだ。しかも展示って言われたら展示ってわかるけど、ゲーム内で展示が突然出てくるなんて予想もしてないから、よくわからない場所としか認識しなかった人もたくさんいると思うんだぜ。確かに言われてみればわかるタイプのやつよね。そして展示だと気づいたとしても、まさか伝説のポケモンを復活させるための謎解きだとは思わないよな。展示だと気づけない、展示だと気づいてもスルーしがち。という二段構えなのが、レジ系をノーヒントで入手する場合の大きな壁と言えるだろう。その展示の謎解きってたまたま解けたりしないの？一つ目の謎解きがここで穴を掘る。二つ目の謎解きが戦闘を吠える王、最後 G ランスだから。たまたま当てた人がいたら相当なラッキーボーイ、ラッキーガールだぜ。二つ目は特に適当じゃ無理そうね。そしてこの謎を解くとレジ系が封印されている遺跡の入り口が開くんだけど、遺跡内部にも展示の謎解きがあるんだ。だから友達からお触れの石室の答えを教えてもらったけど、遺跡の展示でつまずいた人も多かっただろうな。ちゃんと自分で展示表見ながらプレイしなきゃダメってことかしら。それにしても難しすぎない？
ノーヒントじゃ困難どころか無理よこれ。まあだから意外なところにヒントが隠されていたんだ。意外なところ。どこ？説明書の中だ。展示表と展示に込められた思いが綴られているんだぜ。説明書の中。私はゲーム買ったらすぐに遊ぶタイプだから、絶対に気づかない自信があるわよ。説明書本文中に、とある場所で展示が出てくるとは書かれているものの、ゲーム内で伝説のポケモンが手に入る、みたいな、子供心をくすぐる一文がないのも憎いよな。確かにそういうことが書かれてたら私もちゃんと説明書読むわ。一見ゲームとは関係なさそうだから、損得感情なしに説明書を読んで、お触れの石室で謎を解いた選ばれし少年少女だけが伝説と相まみえる。任天堂はそんなストーリーを思い描いてたんじゃないかと思うぜ。胸がときめく設定ね。実際はいつの間にか知れ渡って、多くの小学生は当然のように遺跡の謎を解いてたんだけどな。せっかくの夢を壊さないで。今回はノーヒントだと入手が難しい伝説のポケモンを見てきたけど、霊夢どうだった？三剣とレジ系が圧倒的だったわね。でもガラルサンダーの捕獲で苦労したのは事実だから、私は私の思い出を大切にしようと思うわ。ぜひそうしてくれ。コメント欄では入手に苦労した伝説の思い出について語っていってくれると嬉しいぜ。伝説以外の入手困難なポケモンも知りたい。って人は高評価とチャンネル登録もよろしくね。それじゃあ、ご視聴ありがとうございました。